ではですね、スローンとマクレールの謎の物語2、続きをやっていこうと思います。あっと驚くような手口で大胆な盗みを働く、おー、ルパン三世とか怪盗キッドのような、あ、怪盗とでも言うのでしょうか、そういう物語です。仮面マスク怪盗いろいろいますよね、怪盗。第69幕、金の花瓶。うわ、美術館に高価な金の花瓶があった。あれか、ここに触れると警報が鳴るみたいな。花瓶を中心にセンサーが張り巡らされ、はい、花瓶を球状にすっぽり覆っていた。これは無理じゃないの。何かがセンサーに触れれば警報が鳴り出して警備員が駆けつける。はい。しかし、ある泥棒がこの美術館に侵入してまんまと花瓶を盗み出した。はあ、どうやったんでしょうね。どうやって花瓶を盗んだのだろうか。これはちょっと説明不足ですねこれはさ、その花瓶を、この絵を見る限り花瓶を中心にセンサーが、どういう、この花瓶が置いてあった場所は、花瓶形関係してますか。関係ありません。なるほど、形は関係ないと。球状にセンサー、まあセンサー、弱点は何か、何か弱点があったとか。いいえ、ない。もう自信満々ですね、自信たっぷりですね。このセンサーには弱点なんかありませんと。とても優秀なセンサーだったんですか。はい。はあ、ほんの少し触れただけでも確実に警報器が作動しました。はあ、なるほど。今これ読んでて思ったけど、警報がとても優秀だったセンサーがね、これとても優秀で、これ触れたら絶対警報が鳴り響くと。で、警備員が駆けつける。となったらもうこれ、あとあるのは警備員が無能だったっていう。警備員はどうだったんですか？サボってた。いいえ。警備員は警報器が鳴ればすぐに現場に駆けつけました。実際警報は鳴ったんですか？その時、その当時。ねえ、警備員自体が泥棒だったらどうですか。警備員が泥棒だったいいえ、あ、そんなこともない。警報が鳴ったらこの警備員はすぐに駆けつける感じだったんですよね。警備員は泥棒を見つけましたか。見つけることはできましたかね。いいえ、見つけられなかった。警備所に泥棒を発見することはありませんでした。はあ、一人だったんですか警備員は。ちなみに一人っていうのはちょっと心もとないですよね。はい、あ、一人だけなんだ。防犯システムが厳重なためか、警備員は一人だけでした。これちょっと一人で全部を見るのは、ん？外？警備員は美術館の外を警備していた。いや、多分中を装備してたと思うんだけど、中装備じゃん。中を警備してたと思うんですけど、いくらなんでも一人でっていうのはね、ちょっとここにちょっと、警備の問題が、今露呈しましたが、それで泥棒はどういう感じで侵入したんでしょうね。泥棒は警備員を、人質調べる。調べていた。お、調べていたのか。はい。警備員の性格、警備方法を調べ、ある方法を思いつきました。これは何でしょうね。この回答が見つけた方法。警備員は、変装すること。
まあ、よくありますよね。よくテレビとかでも見ますが。あ、違う。もう怪盗といえばもう変装してね、警備員に変装してっていうのはこう結構相場なんだけど。美術館？爆破？爆破すること？いいえ、むしろそっちで爆破すれば、ああまあそうだよね。金の紙まで壊れてしまいますね。確かにそうでした。え、なんだろう。騙す？騙すこと？騙すこと？はい。何で騙すの？警備員にある誤解を与えることで、泥棒は盗みを成功させました。誤解？警備システムが故障していると。あ、もうだから、やったらめったらなると。その、一人しかいないですもんね、警備員が。やったらめったらピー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 、うるさいから、もう故障してるんじゃないかと思って、一回切って、その間に盗んだとか、あり得るなぁ。警備員は何度も鳴る警報器を故障していると考えました。ズバリ。そのものズバリ。なるほどな。それなんじゃないでしょうか。警備員は閉館後、何をしていましたか。いや、真面目に警備してたみたいですよね。泥棒はどこに身を潜めていたか。あ、わかんない。あ、でもこういうのはちゃんと調べとこう。その泥棒が、隠れてた場所、それは美術館に隠れてたんでしょうか？実際どうなんでしょうか、その辺は。はい。泥棒は掃除用具入れの中に潜み、警備員を観察していました。なるほどね。掃除用具入れの中に入ってたんだね。了解。真面目に警備してましたよ。で、泥棒は掃除用具入れの中に入ってた。泥棒は盗みを成功させるために使ったものとは？ん？おー。あ、これもわかんねえ。俺全然わかんねえや。その泥棒が、泥棒センサー、触れる。センサーに触れる。ここですよね。だから何で、こう、故障していると見せかけたのか。泥棒あるものを使ってわざとセンサーに触れました。これですね。さっきのところにもいろいろ出てきてましたが。あ、でも掃除用具入れでしょ。長い棒。長い棒使ってた。あ、違うんだ。ブーメランか、じゃあ。ブーメランで。なんて言うんでしょう。ブーメラン。動物っていう可能性もあんな。ブーメラン。ブーメランはちょっと無茶が。無茶が。え、本当に？はい。おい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 。泥棒はブーメランを投げ、警報を何度も鳴らしました。あのブーメランが戻ってきて、キャッチして、また投げてキャッチして。では、真面目に警備。掃除用具入れ、ブーメラン、停止。で、5回。はい。正しいようです。なるほどね。そういうことか。賢いのかもしれないけど、ブーメランでやるってなかなかですね。リンクじゃないんだからさ。ブーメランの扱いにかけてますね、この人ね。泥棒は掃除用具入れに身を隠した。閉館後、掃除用具入れのドアを開けて、ブーメランを投げる。ブーメランは花瓶の周りのセンサーを突っ切って戻ってくる。泥棒は素早くブーメランを拾い上げて、再び身を隠した。警備員が駆けつけたが、何も異常は見つからない。警備員が引き上げると、泥棒はまたブーメランを投げる。泥棒はこれを何度も繰り返し
繰り返して、嫌気がさした警備員は最終的に警備システムが故障していると考え、警備システムを切って、警報スイッチを切ってしまった。あー。なるほどね。泥棒はその、隠れ場所から姿を現し、堂々と花瓶を手に取り、代わりにレプリカを置いて逃げたのだ。結構な長期戦だったんですね。何度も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 。ブーメランを投げたことがある方はよくご存知でしょう。なかなか思い通りに戻ってきてはくれません。しかし何度も練習してコツをつかむとうまくいくようになります。この場合は室内で思わぬ風が吹いたりもしないでしょうから、まんまと成功したのでしょうね。その男に届けられた小包にはとんでもないものが入っていました。男はどうするのでしょうか。何、急にとんでもない小包が届いたってことですか。中にとんでもないものが入ってた。腕を送る男、アランの元に小包が届いた。うわその小包の中には切断された人間の腕が入っていた。いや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 送り返そう。アランはその腕をしげしげと見つめると、はい、包み直してゴードンに送った。おー、ゴードンは送られてきた腕をしげしげと見つめると、森の中で焼いてしまった。あー、てかゴードンって誰ねえ、もうアランとゴードンの関係性ね。そう、あ、もともとこのゴードンが送ってきたものなのかと思ったんですけど、なぜ。これあれですね、これあれ久々に来ましたね。これ多分結構深いストーリーがあるんです、きっと。この腕を見てこのアランさんはいろいろ多分過去のこととかいろいろ思い、なんかね、思い出したりとかして、いろいろ状況があって、結果ゴードンは燃やしたってことだから、これ結構長いと思いますよ、これ。じゃあアランのこう荒ましをね。アランは、アランとゴードンの関係性、まず、アランは知り合いでしょうか？どういう仲なんでしょうか？はい。はい。まあ、知り合い、まあ、知り合いは知り合いか。ちょっともっと詳しく知りたいんですけど、アランとゴードンの、は仕事仲間でしょうか？仕事仲間？いいえ。仕事仲間というわけではない。二人は別々の仕事をしていたようです。これ人間の腕なんですよね。人間の腕なんだよね。なんか動物とかじゃないんですよね。職業は？アランの職業は何か関係があるでしょうか？関係ありません。関係ない。関係はない。アランは犯罪者。犯罪者でしょうか？いいえ。真っ当に生きてきた。犯罪など犯していない。そんな人間だと。人間の腕にこう、驚きましたかね。それは驚きますよね。うわってなりますよね。それは驚くわな。急に人間の腕なんか届いたら。驚いてない。腕が送られてくることをアランは知っていました。アランは知ってたんだ。ああ、人間の腕でって。そんな、普通で、反応としてはおかしいですよね。あ、文通、ゴードンの関係性ちょっと。いいえ。久々に連絡取った。アランとゴードンはこう、昔ながらの知り合いみたいな。人間の腕は、まあ、驚かなかったんですよね。商売、集めてた。いいえ。そんなわけはありませんね。そんなわけはありません。両腕。アランの両腕はありますか？お、これは。いいえ。あれ？アランさんは、アランは片腕がない。あ、自分の腕なのか、ひょっとして。ひょっとしたらひょっとして、この人間の腕は、まあ、自分の、確認。
腕を見て何かを確認しましたか？これ自分の腕だったら、はい、ほうほう、腕が誰のものか、本物の腕かを確認していました。でも自分の腕だとしたらそのままね置いておけば、その腕をしげしげと見つめると、腕の持ち主はアランですかね。えこれどうなんでしょうね。いいえ、アランさんじゃない。え、アランさんの腕じゃないのこれ。待って待って、このアランの腕は、持ち主は、差出人でしたか。はい。はいはいはい。小包の中には切り落とされた差出人の腕が入っていました。差出人の腕？これはゴードンさん。関係あるんでしょうか。待って、生存してますか持ち主は。ちなみに差出人は。はい。はい、よかったよかった。よかった。何はともあれよかった。それなら。なぜ、あ、いや、草とかじゃなくて、ゴードンさんに送、ゴードンさんはどういう関係性？いいえ。ゴードンさんは、じゃあこの中には、三人の人物が出てきますよね。差出人、アランとゴードン。その腕は、まあ、ちなみに、一本だけだったんでしょうか、はい、一応確認しておきましょう。一本だけだと。商売。怒る。怒りましたか？自分の腕じゃねえじゃねえかと。え？アランさんも片腕ないんだよな。届く。喜びましたか？どういう感情だったんでしょう、この人は。いいえ。え、どういう感情だったの？驚きもせず、喜びもせず、特に嬉しくもない。まあ、腕が届いてもね、それ嬉しくはないだろうけど。迷惑でしたか？いいや。もう、この人何、感情のない生き物なの？まあ、その腕、持ち主は、まあ、ねえ、差出人なわけですね。まあいいでしょう。小包みの、差出人は、でもアランでもゴードンでもないんだよ。殺人犯ってどこ？殺人犯だった。いいえ。関係ない。郵便局員って今あったけど、郵便局員ではないよね、多分ね。いいえ。一応確認しておきましょうっていう感じで。小包み、あ、日付。関係ありません。関係ないか。これは、人間の腕の他には何か入ってました？いいえ。ダメだ。迷宮入りだわ。じゃあやっぱゴードンさん。ゴードンさんの初めてのね、初めてゴードンさんを探っていきますけども。ゴードンさんは犯罪者ですか？どうですか？いいえ。関係ない。ゴードンさんの職業も関係ないのかな？関係性やらない。ゴードンさんは、両腕健在ですか？ちなみに。アランさんはね、片腕ないみたいですけど。いいえ。あ、この人も、あ、この人も片腕がない。あれかな？そういう教会、なんかまあ、身体に障害を抱えている方の、こう、関連の、そういう教会で、
で、片腕がない人、なんで腕が送られてくるんだろうな。あ、これ俺の腕かなと思ったけど、俺の腕じゃないし、これゴードンさんかもしれないと思って、ゴードンさんに送ってみたわけです。多分アランさんは、じゃあ。人間の腕。燃やしたのはなんででしょうね。これ燃やしたのは必要がなかったからですか？必要がないっていうのは、はい、はい。ある誓いが守られたことが分かり、腕は必要なくなりました。なんだ怖くなってきたぞ。だんだん宗教みたいな、腕を差し出すのが誓い。これちなみにアランさんとゴードン、アランとゴードンが建てたものですか？なんだなんだ。いいえ、あ、違う。もう一人一緒に誓いを立てた人物が、あ、この三人が、この三人で、もう片腕を捧げましょう。腕を、あ、まあ、いいや、目的は何ですか？罪を償うため。でも犯罪者じゃないんだよね。生き延びるため。でしょうか？生き延びるため。はい。生き延びるため、やむを得ず誓いを立てました。生き延びるため。生き延びる。生き延びる生き延びるっていうのはわからないね。平等。全員が平等であるため。え、いや正直すみません、全然分かってないんですよ。小包の差出人はアランを知っていたか。お、はい、来た来た。差出人の名はジェイソンとなっていました。ちょっと待って待って待って。待って待って待って。うん？ジェイソン。ジェイソンってさ、殺人鬼でしょ？ですよね。あ、違う？あ、違うの。ただ名前がジェイソンのだけで。ああ、なんかジェイソン、ジェイソンが腕を送ってきたってなんかもうね、13日の金曜日みたいな。ジェイソンの両腕は、ご健在でしょうか？いいえ。彼も、小包を送った後、ジェイソンには片腕しか残っていませんでした。え、だから何なのこいつら。純粋に気持ち悪い奴らだよ。誓いをだから守って、俺も腕を差し出しますよと。我々は片腕で生きていきましょうっていう。はい。誓いを守るため、彼は自らの腕を切断し、アランに送りました。え、なんなのこいつら。なにこれ、初めて、謎の物語でこんな気持ちになったの初めてだわ。アランとゴードンと、腕を切る。ジェイソンがアランとゴードンの腕を切ったの？あ、なんだこれは。はい。アランとゴードンの腕を切ったのはジェイソンなんだ。彼は二人が死なないように慎重に腕を切りました。なんだろうな、なんか状況があるんだな。なんかどっかに、なんかそういう、旅行に行ったことがあった。なんかそういう、多分そういう感じだよね。どっか旅行行ってなんかあったんだよ。事件に巻き込まれて。なるほど。はい。そういう感じか。そして旅行中に事故に遭い、一緒に漂流しました。そうか、そうか。で、なんとなく漂流とかしたなら腕切ったのもうなずけますよ。だからその、あれでしょ、食料のためとかですよね、多分ね。食料不足で、もうこれ、やむを得ないと。
ああ、そういう感じだ。はい。ウミガメのスープみたいな感じだ。食料が全くなく、飢えに苦しんでいました。ああ、ようやくここまでたどり着けました。送られてきた腕は、差し出し人のものだった。アランが腕を見て確認、していたのは、これ誰のものかと。アランとゴードンに共通している身体的特徴は、片腕がないこと。アランとゴードンに共通している過去の出来事は、過去に漂流していること。小包の差し出し人は、あ待て待て、これは初めてだぞ。郵便局員ではない。殺人鬼でもない。誘拐犯。医者？医者かもな。医者だからこそ、ジェイソンにその切断を任せたのかもしれない。正しいようです。その情報はちょっとね、調べ足りてなかったですけども、なるほど。そういう状況ならば、小包の中の腕は、アランとゴードン、ジェイソン、三人の誓いを証明するものだった。三人は船の事故で共に漂流した経験を持っていた。その時、食料不足で絶体絶命となった三人は、自分たちの腕を食べる決意をした。全員が必ず左腕を切り落とす。という誓いのもと、三人の中にいた医師ジェイソンが腕の切断手術を行った。二人の腕を切断して食べたところで、ついに救援隊がやってきた。ジェイソンの左腕は無事に、で済んだが、仲間と立てた誓いは残っていた。救助された後にジェイソンは約束通り自分の腕を切り落とした。そして、証明のために切り落とした腕を箱に入れ、仲間に送ったのだ。これ送る必要ないと思うけどな。送らずにさ、急に訪ねてさ、そして、腕がないことを見せるっていう、ね、腕を送んなくてもいいような気がするけどな。まあ、でも、この三人の中の、まあ、そうだな、そういう、まあ、腕を切るなんてなかなかね、なかなかの覚悟と決意でやったことですから、まあ、いろいろ感じるものもあったのかもしれません。三人だけの、そういう思いが。約束は守られるべきものです。それにしても、あなたはどう感じましたか？ちょっとなんか狂気じみたもの感じましたね。あなたならどうしますか？あ、腕を食べるかどうかっていう話ですか？あー、どうなんでしょうね。もう想像つかないね。お、そっか、70幕までご覧いただいたようですね。次の挑戦状が私からの最後の挑戦状です。今回の挑戦状は私が大好きな宝石を使ったゲームなんですよ。それでは失礼いたします。あなた宝石好きそうだもんな、アンナ。